こんにちは、こんばんは。86019です。えーっと、今目の前に見えてるのはですね、缶スプレーなんですけど、これはですね、いろんな、ちょっとですね、色を塗ったり、日曜大工もやっているので、塗ったりなんかするんですけど、まあ、そんな大したものはないんですけど、これはオイルクリーナーですね。これは錆止めスプレーですね。これは密着ロンですね。密着ロン、知ってる方は知ってると思いますね。この辺りは車のボディですね。これもボディですよね。これはキャンディースプレーですね。ゴールドやレッド。あとは木工用のスプレーですね。黒と赤、透明のやつですね。これが数日前に作ったベスのですね、整理整頓のためにですね、置きました。今まではですね、あっちこっちですね、置いてはいたんですけど、それではですね、すぐにですね、探す時もあったので、これじゃいけないかなと思いました。ですね、これちょっとブラックなんですけど、3.8 の32ですね。これですね、一応、数字ごとに分かってますね。これ2つあるんです。これ2つ同じなんですよね。上がなくなれば、これを使うんですけど、絶えず2つあるように、こんな感じでしてますね。隣はですね、そんなに、大したものは持ってないんですけど、ミットかプラスドライバー、クランプですね。あとは、レンチ類に、木槌に、まあ、カンナですね。カンナ2つあるんですよね。大小ちょっとあった方がいいんじゃないかなと思って購入してみました。そんなに高くはないんですね。何分にですね、車庫にですね、作ってるんで、勾配がついてるので、少しですね、平行がですね、ちょっと怪しいんですけど、これではですね、すぐ使えるやつをですね、こんな感じで置いてるんですけど、うん、なかなかですね、これだけではですね、ま以前ですけど、結構前、工具箱もですね、作ってるんで、大事なやつは工具箱の鍵付きでそんな感じで置いてます。物を作るにもですね、整々として綺麗な状態でないとですね、何がどこにあるのかわからない状態ではですね、良くないので、こんな感じです。軽く作ったんですけど、こんな感じですよね。では、いい製品ができですね、できれば自分も紹介しながら紹介していければなとは思ってるんですけど、何分にもですね、自分は遅いので、時間がかかるので、そんな感じですね。では、では失礼します。